家に届いた最新掃除機が気持ちよすぎた。とある日掃除機を買ったが、全く使えない。主人公は会社にクレームを入れた。すると会社からの提案で、試作品の最新掃除機を送ってくれることに。後日でかい段ボールが届いた。ドキドキしながら開封してみると、まさかの若いお姉さんが入っていた。しかしこう見えても高性能の掃除機らしい。早速電源を入れると、充電不足の警告が鳴り始める。とある場所から充電コードが出てきて、主人公は充電をしてみることに。待つこと20分。とりあえず掃除をしてもらおうと説明書を見る。説明書には汚れを検知してお掃除する機能が。これはいい機能だと思い使ってみると、汚れを検知してお姉さんが向かった先は。動画の続きが気になる方は説明欄かコメント欄からご確認ください。